はい、梅雨真っ盛りスタジオにやってまいりました。マジ暑い。はい、リアルいきますよ。また2週間ぶりですけど、鍵閉めないと。よし、ジメジメしてんな。どんなですか皆さん。おい、お、まあまあ、あ、ちょっとテーブルやし、やっぱ元気ないね。パキラはポトスもね、若干なんかシミが出てますね。お、綺麗に乾いてる。パキラは、うん、空っぽ。まだちょっと湿ってますね。テーブルやしは、お、空だけど、やっと吸い終わったぐらいですね。コーヒーの木は、うん、よかった。調子いいみたい。ちょっと下場がね、やっぱね、調子悪いか、この辺は。まあ、取りますか。で、こんな感じなの、ね、どんどん取って。水は、お、空っぽ。よしよしよし。ペペロミアもね、いいかな。お、これもガラガラっすね。よしよし。おや？おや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 。この子が、ダメだ。ついに。ほら。これはね、一番気をつけなきゃいけないんですよ。やばい、これは。こんな感じにね、なっちゃうんですけど。いや、ちょっと暑いな。折り鶴らも、まあまあ、まあまあ大丈夫ですね。このぐらいは。うん、土しっかり乾いてる。で、カラテアちゃんはね、ありゃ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 、新芽がね、出てきたんですけど、これはね、水入ってない。これね、多分もう蜂のせいだ。鉢変えます。ガジュマルはね、絶好調やな。ガジュマルちゃんね、毎回こうやって回して帰ってるけど反対向いてますね。はい、ディスキディア、ディスキディアもね、大丈夫かな。大丈夫。ちょっとだけ下に葉っぱ落としてますけどね。コウモリランは絶好調っす。コウモリラン絶好調。カポックもオッケー。水空っぽ。コンパクタもね、ちょっと枯れ葉が、このぐらいはもうしょうがないです。よっ。ね、手入れしますか、後で。はい。こんな感じですね。これリアルです。リアル。ね、心配してきましたけど、前回ね、お水軽くだけやって、本当はね、あと1週間ぐらい前に来なきゃいけなかったんですけど、あまりにも、ね、湿度が高いんで、わざとね、一回カラカラにしたいんで、来ませんでした。ね。これがね、これが一番、あんなに今までね、放置してても元気よかったんですけど、これなんですよ。皆さん、ペペロミア。ね、ペペロミア系はね、ほんと、梅雨時期注意しないといけません。ちょっとね、これお手入れします。はい、皆さんこれね、お手入れします。これ、ペペロミアの、ね、名前ちょっと忘れたんですけど、皆さんもうほら、オブツシフォリアもなんですけど、ペペロミア、ね、テーブルヤシも、全然こう、放置しててもね、元気だったでしょ。水ガラガラになっても、全然元気にしている。植物、それがね、このペペロミア系とかテーブルヤシとかね、こちらのね、オリズルランなんですけど、これがね、ほんと皆さん、梅雨の時期注意しなければいけないんですよ。特にね、乾燥に強い植物、注意してください。ガラガラにね、これね、お水、ほんとね、入ってないんですよ。入ってない。ね、入ってないけど、冬場とかね、真夏とかは全然大丈夫なんですけど、湿度がね、やっぱり今入ってきてもわっとしました。で、ね、これ本当リアルに皆さんドアから入ってきてね、
開けて一発目でお見せしてるんで、こんな風にですね弱ってるんですけど、まあ一か八かだったんですよね。今回は乾燥をあえてさせて、しばらくですねお水あげずにですね、多分ここも湿度がね高くなるだろうと思って、お水を先月、もう3週間前ぐらいかやらずにですね乾かしてたんですけど、で水がね足りなくなったのと、これねめっちゃ湿ってるんですよ、ここがね。で湿度で、ここ下の方から腐ってきた、この2つがですね重なってるんですよね。なのでこれねピッと抜けば本当ねすぐ抜ける状態です。もう根の方もですね多分切れて、茎とですねもう分離する寸前です。梅雨の時期はですね本当これが厄介で注意しないといけません。普段乾燥に強い植物っていうのは重宝するんですけど、この梅雨の時期だけはですね本当注意しないといけません。はい、でこうやってねパッとしてきれいにしてあげることが大事です。で、ね、今の時期はこのヤシの繊維もですね逆にあまり環境には良くないかもしれません。この辺がですねこう保湿されすぎて中が蒸れるんですよね。ほらほらほら、こういう風にね溶けたような感じになるでしょう。だから梅雨の時期はですねこのヤシの繊維とかは、植物の種類によってはね外してあげた方がいいかもしれませんね。はい、でもこういうね中に入ってる腐ってるやつはですね取ってあげましょうね。そしてやっぱりね風通しね良くしてあげるといいんですけど、まあどうしてもここ住んでないからですね風通しはもうありません、しょうがないんですけど、でもこうやってね、すっきりさせてあげるとねだいぶ変わってきます。なのでこういうね腐ったやつとか枯れたやつはしっかり取ってあげてください。はい、でね乾燥させながら、これまあ今回ですねこのぐらい傷んでますけど、でもですね皆さん見てください、ほらこの中の方とか見えるかな、新芽がねたくさん出てきてるんですよね。この中わかるでしょう、ね、だからこれはもうこう湿度に強いね状態で新芽が出てきてるんで、これはねこれでまた今からね元気になってくれると思います。植物たちってですね本当そこの環境その環境にね徐々にすぐ適応していくんで、まあ、こういう時にしっかりこうやってお手入れをしてあげてですね管理してあげるとまたすぐ復活してくれます。で、まあ、ちょうどですねこれってこのキュッと閉まってねちっちゃい方がかっこよくて、これも大きくなってこんな感じになってくると垂れてきます、ね、まあ垂れさせたいなら垂れさせたいでもいいんですけど、ちょっとね伸びてるんでもうこの間伸びしたやつはねカットしていきましょう、ね、まあ短くね全然刈り込んでもいいんですけど、ちょっとねこのぐらいにしておきましょうかね。はい、こんな感じです。ずいぶんすっきりしましたけど、まあどっかな生き返りはすると思います。はい、でこれオリズルラン、前回ね水切れして傷んでたでしょ、ほらいい感じに復活しました、ね、もう今これもカラカラです。カラカラなんですけどちょうど今いい感じですね。はい、コーヒーの木がね案外ね元気で良かったです。これがねよし、あとはテーブルヤシですね、テーブルヤシちょっと持っていきます。はい、テーブルヤシもですねこれ上の方はね元気なんですけど、下の方がやっぱこうダメ、もうほら抜けてますね、ほら抜けちゃいました、腐っててね。ということはテーブルヤシもここねこれがね
やっぱいけないのかな。はい、こう見ると分かるようにね、めちゃめちゃしけってます。だからですね、これ下の方がですね、水分がね、こう蒸れて腐ってくるんだと思いますけど、これも調子悪いからね、カットしておきましょう。はい、でこれでね、様子見れば大丈夫じゃないかなと思います。テーブルですね。保湿を高めたりですね、まあ土カバーなんですけど、まあ見た目はね、よくなくなるんですけど、こういうことしてあげるのも大事です。多分この状態にしてあげるといいんじゃないかなと思います。はい、まあ、パッと見はね全然いいですよね。はい、じゃあね、お水をね上げていきましょう。とはこうね、湿度が多いからお水上げない。でも皆さん今見せたように結構ガラガラでしたよね。今回ガラガラになるまで待ったんですね。この今の時期のお水の上げ方、ここがねもう味噌になってきます。はい、じゃあお水上げていきます。今回はねこれが味噌です。一度ね皆さん鉢出してあげてください。普段でしたら入れたままね水上からかけて溜めるんですけど、今回はですねここにジョボジョボっと軽くね、これポトスですけど溜めてあげます。で入れる。もう下にね根が生えているので、これ下から水飲んでくれるんで大丈夫です。なぜかというと、もうこの極力ねここね鉢の縁上の周りをですね、土のところ湿度がですね溜まって蒸れない状態にしてあげます。下からね底面給水させてあげるんで大丈夫です。はい、パキラもですけど、パキラはねもう今回は少なく、ほんとこのぐらいでいいと思いますね。このぐらい湿度が高いんで、はい、ここでですねどっぷりお水をつけすぎるとほんとね芯が腐ってきます。なので注意してください。はい、こちらはねこんだけ、これぐらいお水ね溜めていってるんですけどなくなりますからね。はい、もう根が出てきましたよっ。はい、じゃあこっちもねやっていきましょう。はい、出してあります。コーヒーの木です。コーヒーの木もねしっかりお水はね飲みます。でも、うん、このぐらいでいいと思います。本来ならねもうちょっとあと半分ぐらい入れるんですけど、今回はこのぐらい。はい、これでねしっかりお水を吸ってくれると思います。少しだけ気持ちねかけときます。はい、でテーブル足はねもう今回かけません。このぐらい湿ってるんでね。はい、ペペロミアね案外乾燥してるんで、ちょっとねオブツシホリアはそれでもこのぐらいでいいかな。はい、底面給水もですね上からかけるタイプとかけない時がねあるんで、これ分けてあげるといいですよ。はい、折り鶴蘭ですね。折り鶴蘭もいきます。折り鶴蘭はね上が蒸れなければしっかりお水を吸わせてる大丈夫なんで、はい、蒸れないかな。折り鶴蘭もですねここがね蒸れると芯から抜けてくるんで、梅雨の時期はね本当この上はねこういう風に、ね、乾燥させたままでいいですね。下からお水をしっかり吸わせてあげる、こんな感じで、ね、問題のこの子なんですけど、この子もですね乾燥はねしてます。してるんでお水は必要です。なので軽くねこのぐらいかな、このぐらい上げて、でここねもうヤシの繊維とか抜いてしまったんで風通しも良くなってます。なのでどうしようかな、こう悩むところなんですけどね、やらなくてもいいかな。でもねお水欲しがってる。ここが一か八か賭けです。ほんの少しこのぐらいでいいです。ほんの気持ち、ひとしずくぐらいですね。はい、これでね十分だと思います。これはもうねちょっとね限界かな。これ持って帰ります今回ね。
ちょっとこの子は持って帰ります。はい、ガジュマルはねもう全然気にしなくて大丈夫です。ガジュマルは気にしなくて、もう土がね浮いてるぐらい乾燥してるんでしっかりあげます。はい、頑張れよ。はい、でコウモリランもねそんな気にしなくていいです。いつも通りコウモリランは、コウモリランとかは、ね、湿度が大好きなんでこうやってあげていいです。それでも気持ちね少なめかな、6月は。はい、こんな感じ。はい、カポック、カポックもねあげますか。ちょっとね空っぽだから、ここはね日差しが強いとこなんで少し半分ぐらいでも大丈夫です。はい、こんな感じで、コンパクターもね軽くでいいです。ちょっとね蒸れた感があります。こういう風になってきてるんでね、下の方もなってきてるんで水分もね控えめに。で最後にディスキディアなんですけど、この子も今の時期はねかなり乾燥気味でいいんで、もうほんと気持ちだけジョジョジョ、ね、梅雨が明けたらねしっかりお水をあげるようにして、で葉水をねちょっとやっていこうと思います。はい、蒸れてねバラバラって一気になるよりかなり乾燥気味で耐えてもらった方がねいいんじゃないかなと思います。はい、だいたい水揚げですねこんな感じです。で置き場所なんですけど、これまたさ ここですね、この下に置いてたのがねちょっといけなかったかなと思うんで、ここにね戻しましょう。ティッシュちゃんをこうしてここに置きます。あとはもう全然大丈夫だったんで、オリズルランも元のところに戻しましょう。はい、いかがでしたでしょうか。マンションのね梅雨時期の植物の状態でしたけど、約3週間ほどかな、あえて乾燥させてね見に来ましたけど、まあコーヒーの木がですね元気だったのが救いでした。ペペロミアですね、しなっとなっていましたけど、本当ねこういう感じで環境がいいマンションでもですねちょっと油断すると梅雨時期水加減一つ間違えるとね腐ってきたりするので本当注意してください。そしてね今見せたように湿度が高いからといってですねお水やらなくていいわけじゃありません。お水も必要なので、上は乾燥気味ですね。なので底面給水で下からしっかりお水を吸わせてあげる、こういう風にですねしてあげると簡単にね梅雨しのげるんじゃないかなと思います。こまめなね観察は非常に必要となってくるので、皆さんね水あげはねしなくていいですけど、こまめにねチェックしてあげてください。そしてねこういうやつもですねヤシの繊維とかも梅雨の時期だけはですね外してあげて、風通しをですねしっかり良くしてあげるといいと思います。で梅雨が終わってね暑くなってきて夏カンカン乾燥してきたらですねこういうの乗せてまた保湿してあげたらね良くなってくると思います。でね普段の水やりはねこのイロハス2リットル満杯で全部かけてしまうんですけど、今日はこの半分ね、半分しか使っていません。そしてこれぐらい残りました。このぐらいね水分量ね変わってきます、ね、なので皆さん梅雨の水揚げですね非常に難しいので頑張ってね覚えていきましょう。地域地域でねかなり違ってきます。皆さんが住んでいるお隣とかね自分のお家でもね全然変わってくるので、もうこれは自分しかわからないからですね水分量頑張ってですね調べてみてください。はい、いろんなことにですね梅雨の時期気を使わないと水加減とかね湿度とか一つで、枯れてきちゃったりします。しっかりですね夏梅雨の時期しのいでいけばまた再生とかしてですね元気に植物育ってくれるので、このね梅雨あと2週間ぐらい続くのかな、しっかりね乗り切りましょう。もうほんとね熊本は盆地なんで湿度めちゃくちゃ高いです。でマンションでもですねかなりもわっとするの で締め切ってますからね換気も必要ですけど、まあサーキュレーターなんかですねこうやって風ね、定期的に一日中じゃなくてもいいので回してあげると少しでも違うのかなと思うので、その辺はですね皆さん工夫されて、成長観測してみてください。
はい、じゃあ今回はこんなところで頑張ってね。